はい、どうも皆さん、こんにちは。山田と申します。はい、ですね、さっき動画出したばっかりだと思うんですけれども、またですね、アップデート来ましたので、もう一回ね、動画撮ってるんですけど、特別行動っていうのがね、来ましてですね、はい、これは、ちょっとね、まあ、説明いたしましょうかね、というところなんですけど、まあ、特別行動レベルっていうのがそもそもあってですね、今、私が星5、あるんですけれども、見ていただければわかると思うんですけど、ですね、スペシャルアクションのレベルはメインチャプターの進行状況に応じて上昇しますと。で、多分星5がマックスですね。第25章クリアしていれば、星5のレベルで、できるってことですね。で、こちら、3つのミッションから1つを選んで、挑戦してくださいってあるんですけど、まあ、これ一応50ジェム使えば更新できるんですけど、まあ、ハンティング、ホイ、ボスクイックキルっていうのが、3つあるんですけど、まあ、多分この青、緑とかあると思うんですけど、多分紫とかもあると思うんですけど、この色のやつでね。まあ、これが難しさの、あれだと思うんですけど、まあ、緑が簡単、青がまあちょっと真ん中くらいで、紫が難しいとかってそういう感じだと思うんですけども、まあ、これを、まあ、このミッションをクリアしたら、この、下にある報酬がもらえるってことですね。で、一応、一番上にある2、5、10って書いてある宝箱があると思うんですけども、これは毎日やるやつですね。今日やったら1回分溜まって、明日やればこの2のやつが、まあ、このミッションクリアすればって話だと思うんですけど、まあ、3000体のモンスターを倒すとか、ホイスクイックル、まあ、一番難しいのがこれ、このボスクイックキルだと思うんですけど、これはどうだ？俺の中だったら別にハンティング3000体のモンスター倒すでもいいとは思うんですけど、これボスを倒した後10秒以内に別のボスを倒すってことは多分2体出てくるってことですよね。2体出てきたところに、まあ1体倒した後に、まあ速攻10秒以内で倒せってことだと思うんですけど、これは1回、クリアすればいいですかね。ボスって一応なんか3回来るじゃないですか。ウェーブが。ウェーブが3ウェーブまで来てさ、第1ウェーブ、第2ウェーブ、第3ウェーブのボスみたいなのが来ると思うんですけど、これは第1ウェーブ、第2ウェーブ、第3ウェーブ全部倒さなきゃいけないのか、それともどれかのうちの1つを倒さなきゃいけないのか、はたまたまたもう全く違う感じで、来るのかわかんないんですけど、どれやろうかな。まあ、とりあえず多分気になるのは、このボスを倒した後の10秒以内の別のボスを倒すだと思うんで、これ挑戦したいなと思います。まあ、3000体モンスター倒すは簡単でしょ。うん、簡単だと思うんで、別にやんなくてもいいかなって思うし、うん。まあ、多分クリアしなかったら多分これ、ミッション達成できないんだよね、多分ね、おそらくね。うん、それがちょっと怖いんですけど、まあ、やっていきましょう。はい、開始。一応、武器防具はね、モンスターの体力と攻撃が上昇、モンスターの弾丸ダメージが増加。特別行動、ゲーム開始時に15回の、武器スキル選択のチャンス。え？ゲーム開始時に15回の武器スキル選択のチャンスがあります。は？ってことはいきなりレベル15ってことで、てかいきなりこれいきなりボスだな。は、まあ、とりあえずこれだな。1雷発生器で、この多分15回を多分わかんないけどね、わかんないけど、この15回をやってから多分ボスが出てくると思うんですよね。はい、サッカーボール。10秒以内に別のボスを倒すだから、これ悩むな。エナジーキューブ、ちょっと待って、単体火力が欲しいからタイプ A ドローン取りますね。これでサッカーボールスニーカー取って、微妙だな。更新します。 OK、 エナジーキューブ、雷発生器、はい、継続 20% アップ、雷発生器、雷発生器、卒業固定、ドローン B、OK、エナジーキューブ、さあ、タイプ B、ドローン来ての、これ、ドリルショットでもいいんだけどな、10秒以内だからな、すべての継続が、はい。まあ、やれることやっていくしかないんですけど、さあ、こっからか。なるほど。だから、両方いい感じに、攻撃食らわせないといけないっていうことですよね。やばい、こいつやれてなくて、死ぬじゃん。で、俺まだ復活できるから大丈夫で、やばい、やばい、10秒、あと10秒、9、8、7、6、5、4、3、2、1、いったんじゃね、いった？これはミッション成功ですか？これはミッション成功ですか？成功ですよね？
お、え、なるほどね。はいはいはい。一日一回じゃなくていいんですね。なるほど。はい、了解です。じゃあ、すべてのボスを倒す。ボスを倒したら十分になります。はあ、すべてのボスを倒すがちょっと怖いですね。ハンティングはこれは選べない。あ、選べるんだ。一番簡単なんだ。3000体のモンスターを倒す。はあ、はあ、はあ、はいはいはい。まあ、じゃあ欲しいのをゲットしろよっていう感じですかね。すべてのボスを倒すか、まあ、ボスを倒した後10秒以内に別のボスを倒すが、まあ、有効だとは思うんですけれども、区内の方が良さげかな。ちょっと区内にしますね。もう一回あれやるわ。これはもう、毎日っていうかずっとできるんですかね。更新。今日のイベントの残り時間が6時間。だから、今日のうちに、10個やれってことかな、じゃあ。1日1回じゃなくて、で、10日間とかじゃなくて、1日にもう10個全部やってくれよっていうことですかね、多分。多分そうだと思うんで、で、多分これ、どうなんだ、すべてのボスを倒すと、ボスを、じゃあとりあえずすべてのボス倒そうか、じゃあ。はい。やっていこう。で、どうせ多分また、あれでしょ？ゲーム開始時に10回の武器スキル選択チャンスがある。ボスを倒した後、10回のスキル取得のチャンスがある。あー、なるほどね。はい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 。モンスター当たると攻撃上昇。敵の弾が大きくなる。なるほど。で、多分、最初はまず10個でしょ？いきなり微妙だなぁ。いきなり微妙なん来たなぁ。レンガでもいいんだけど、まぁ、あ。で、ここでボスが、1体だよね。オッケーオッケー。1体だったら全然平気。1体なんてもう余裕だよ。ただ、ボスが、すべてのボスって言ってたんで、その、どんだけそのボスが来るかっていうお話なんですけど、これもう完全に区内ゲーですね。はい、オッケー。で、10個できるから、小手にして、スピナー、ハンドスピナー、B ドローン、うん、タイプ A でもいいけど、エナジーキューブ取っとくか、一応。区内。お前まだあんのかよ。これ武器の、あ、いや、どうしようかな。いや、とりあえずミサイルだな。攻撃最優先だな、とりあえず。でも、忍法書はいらんねん、もう。スピナーにしといて、タイプ B ドローン。あと一回か？あと一回かな？区内。で、OK か。はい。で、はい、もう一回ボス来ますね。はい。あ、お前弱いやつじゃん。嬉しい。こういう敵、こういうボスだと嬉しいですね。マジで弱いから、こういうの。で、今2体目。はい。3体目来ましたね。OK です。手裏剣、もう勝ったね。これは勝ったよ。これ勝ちましたよ、皆さん。はい。雷発生機、ガーディアン、雷発生機、ゴッドオブジャスティス、できればサッカーボール来てほしいんですけどね。サッカーボール来てくんないんだ。あー、モジュール地雷になっちゃうか。じゃあ、経験値上げとくか。なんとなーく。攻撃力上げて、サッカーボール来た。で、ボス戦ね。オッケー。さあ、このボス戦が、いつまで来るかなんですけども。あー、お前も弱いやつじゃん。おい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 、インカをこんな簡単な。インカこんな簡単で、お前、おい。おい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 。で、おしまい？あ、おしまいですね。え？簡単じゃない？まあまあ、デイリーチャレンジだもんね、一応。デイリーミッションか。デイリーミッションだからね、一応ね。で、はい、これゲットして、はー、なるほどね。これ、どれでもいいですね。じゃあ、ちょっと、3000体のモンスター倒すでちょっとやってみましょうか。まあ、でも、これも簡単でしょう。ゲーム開始時に、10回のあれがあると。はい、OK です。サッカーボール。これ、時間かかんな、じゃあ。じゃあ、ちょっとこれやだな。時間かかるから。はい。ガーディアン。ガーディアンはね、結構大事なんですよ。ああ、レンガ来た。レンガはでかい。ここにおいてのレンガはね、非常にでかいですよ。うーわ、微妙。ロケット。雷。攻撃間隔減らしとこうかな。あと2回選択できる。いや、でもミサイルにしたところではガーディアンしといて。くないかなー、とりあえず。はい。で、これで3000体倒せってことか。はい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 。これで3000体倒しましょうねっていうこと。きつくね？これ、きつくないですか？
これが一番めんどくさくないですか。あ、これ3000体一番めんどくさいぞ、みんな。これ覚えておいた方がいいかもしれない。これ3000体一番めんどくさいぞ。だから全てのボス倒すが多分一番簡単ですね。今のところ。俺の感覚的に。で、ボス2体倒すは、ちょっとめんどくさいけど、まあ簡単、楽か。ちょっと難しいけど簡単。で、これはめんどくさいですね。本当に。本気でこれめんどくさいと思います。うわ、しかも毒入ってくるやつもいるのかよ。うわー、これめんどくせえ。うわー、これちょっと3000体選ぶの、ちょっと、あれだな、ちょっとやだな。もうちょい弱けりゃいいんだけど、全然弱くないから。うわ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 これうわ負けました。負けました。ミッション失敗、再度チャレンジしますか。あー、再度チャレンジに50個いるんだ。はい、皆さん覚えておきましょう。3000大会一番めんどくさいですね。全てのボス倒すが一番簡単ですね。はい、じゃあこれをボス系が簡単ですね。ボス系は結局1対1か、もうまあもしくは1対2っていう状況になるだけなんで、はい、ちょっと区内を信じて。いらない、マジで。本気でいらない。はい。タイプ A。あー、攻撃力上げて、あー、ロケット発射機して、あー、すべての攻撃間隔を 8% 減らして、うわ、微妙だな、今回。うわ、くっそ微妙だな、今回。タイプ B ドローンにして、ドリアンとかいらねえんだ、マジで。はい、区内。もう一個くらい来てくんないかな、もう一個くらい。いやー、来ねえか、サッカーボール。タイプ A ドローン、タイプ A ドローン、ロケット。うわ、終わったー。運だな、マジで。これ本気で運だな。まあでも、こっちの方が楽っちゃ楽かな。あ、ほら、あ、全然楽だわ、マジで。はい。で、あとこいつをやっつけないでしょ。あ、余裕、全然余裕だわ、これ。これマジで余裕。なるほどね。じゃあこれを10個、1日に10回やりましょうってことですね。はい、皆さん。なので、ここで分かったことは、3000体倒すが本当にめんどくさいですね。はい。では、欲しい報酬をゲットして、まあ、10回クリアしましょうってことですね。はい。3000体は皆さんやめましょう。マジで時間の無駄ですね。もうボス倒した方が早いです、これは。まあ、簡単なのは、ボス倒し、すべてのボス倒すが一番簡単ですね。はい。で、ボスを倒した後10秒後にボスを倒すがその次に簡単。はい。で、次、めんどくさいのが、やんなくていいのが3000体倒すですね。はい。っていう順番になりましたので、皆さんもね、ぜひ参考までに、やってみてください。はい。というわけでご視聴ありがとうございました。さようなら。バイバイ。